大根のコチュジャン漬けの作り方。材料、大根2分の1本、塩大根の 2%、 コチュジャン 25g から 30g、 すりおろし生姜 2g、 すりおろしニンニク 5g、 粉唐辛子 5g、 蜂蜜 20g。 大根の頭の部分を切り落としたら半分に割って皮を剥きます。重さを測って塩の分量を計算します。好みの大きさにカットします。保存袋に大根と塩を入れ、よく振って塩を全体に行き渡らせます。平らにならし、ストローなどで空気を抜き、冷蔵庫で一晩漬けます。翌日、大根から出た水分をざるにあけて捨てます。保存袋に大根を戻し、重さを測りながら塩以外の調味料を加えていきます。軽く揉み合わせて調味料を混ぜ合わせたら、空気を抜いて冷蔵庫で一晩置きます。コチュジャン漬けの完成です。